雪を自在に操るモネに翻弄されるゾロ。攻撃を受けつつもナミたちを逃すことに成功しようとしたその時、モネが恐ろしいモンスターへと姿を変え、事態は急変。一味は窮地に追い込まれていく。次回「ワンピース吹雪の死闘麦わらの一味対雪女海賊王に俺はなる。